ふう、久しぶりに帰ってきたな。ねえ、僕はこの町に来るの初めて？そうよ。ここにはどれくらいいるの？8月中ずっと、31日まで。じゃあ、新学期が始まるまではいないってこと？それでまた転校？そうよ。だから、この町にいる間、あなたはずっと夏休み。無事到着。出迎えご苦労さん。この人はトコトコくん、いわゆる醤油顔。お疲れ様でした。京子さん、うちのサーカスの団長さん。こんにちは。電話で声を聞いた感じより丸いわね。ひどい。こっちが姫様、団長の奥さん。声の感じより美人だわ。ありがとう。私はアシタバ京子、アシタバ荘の主人です。京子さんは声の感じの通りでとてもいい性格。おばちゃんは怖い人じゃないですからね。この人は永瀬さん、我がサーカス団の大黒柱。小屋の設営はうまくいったぼう。久しぶりにフルサイズで立てたんだ。あ、サトルはこのテント自分の力だけでどこまで登れる？ん？わかんない。小4だったよな。もう10歳だろ、登れるよ。そうかな。パパさん、サーカスの技はまだ教えてないんですか？うん、うちは本人の意思に任せてるから。こっちからは教えないの。教えるときは1時間で1万円。今日からここがサトルの部屋よ。晩ご飯まで時間があるから遊んでおいで。あ、まだ何か質問ある？そうそう、危うく忘れるとこだった。あの机の上に夏休み勉強セットがあるよ。この町の小学校の先生が来て置いていったの。ふーん。アシタバ京子って名前だけど、明日なの？今日なの？斬新な質問ね。どちらかというと今日よ。ふーん。どこでもいいわよ。好きなところを使ってちょうだい。ふーん。じゃあ晩ご飯まで時間がある。
あれ、なんだろう。それはこの町の小学校の先生が僕のために持ってきてくれたのであろう夏休み勉強セットだった。昆虫採集セットと絵日記、ラジオ体操カード、そしてなぜか何も書き込まれていない通知表もあった。どうしよっかな。すべて。いやいや、お、なんだ、違う。それにしても怪しい。
原田。普通は建てる前に地鎮祭と。え、神社っぽ。原田。わらべは見たり、の中あのばら。こんなにいい天気なのに雨が降ってたんだ。妖怪？それは雪女。晩ご飯のことなんだけど。できる時もある。で。でも釣れなかった。責任重大。うん。アイスだよ。
この町、なかなかってことは、それは悟る次第だな。中一までここに住んでて、その後はどこへ行ったの？もう何年前になるんだろう。懐かしいな。ここは空気が美味しいな。じゃあ深呼吸してごらん。どう？草の匂いがするかも。でしょう。うん。でも味はしないよ。でも美味しいでしょ。夏休みの宿題なんだけど。ここの小学校でどんな宿題が出てるのかわからないんだ。なるほど。でもどうにかなる。とりあえず自由研究と絵日記だけはやっておこう。自由研究？そうよ。ここでたっぷり自由を満喫するのよ。そろそろお店の前を掃除しなくちゃいけないな。ありがとう。お気持ちだけありがたく受け取っておきます。君、ここが本屋だと分かってて言ってるでしょ。本屋さんだったんだ。殿方がよく使う女の人と仲良くなるための手段ね。それ本で読んだことある。じゃあね、さよなら。はい、さよなら。やっと見つけたぜ。気分はどんな感じ？そっかそっか。どう？この街面白そう？やってきてすぐ聞かれてもわかんねえよな。可愛い女の子はいた？というわけで晩ご飯晩ご飯、今宵は京子さん特製のカレーライスとトマトサラダ。では皆さん、いただきます。ごちそうさまでした。新しい場所に来ていきなり食事が美味しいのっていいわね。というわけで公演初日に向けて明日から頑張るぞ。今回の初日はいつなの？お前が知らないのか？で、
いつからだっけ？5日後だもん。ポスターとかチラシは？明日入稿する予定です。おう、そういえば机の上に夏休み勉強セットがあったんだ。休みなのに勉強か。子供は大変だな。夏休みも宿題もひたすら懐かしいな。ま、俺は全然勉強しなかったけどね。おお。今日の晩ご飯どうでしたか？とても美味しかった。それは良かった。うん、嘘。判断なーに。これでどんな返事をすればどんな甘い。おばちゃんは意外に複雑なんだから。夏休み。ワクワク。目が覚め、残りの団員朝まで待ったけど結局誰も来なかった。ラブちゃんもラッキーも飛山さんも。おはようございます。私純子って言うんですが、質問いいですか？うん、いいよ。うも。おじさんたちとかまだ来てない人とか、皆さんは何をする人なんですか？ラブちゃんがブランコ、ラッキーさんはピエロとケイリ、トビヤマさんは演出担当ディレクター。もしかすると。何？サーカス団？まだ来ないなんてきっと逃げ出したんだもん。おじさんたちってサーカス団？あれ？言ってなかったっけ？サーカス団！じゃあご飯を食べましょう。今朝は昨夜のカレーライスとナスとオクラの煮浸しです。ではいただきます。ごちそうさまでした。サトル、朝になったら顔ぶれが変わっててびっくりしただろう。うん。先月我が幻サーカス団は契約通りの場所代の支払いができなかった。昨日の夕方それがニュースになってしまったんだ。するとすぐに次の9月に借りるところからキャンセルの電話が来て、パパさんと姫様は大慌て。始発の列車で交渉に向かった。というわけでここでの公演も開始時期は未定。あと当分の間俺と永瀬さんがサトルの親代わりだな。
ニュースだなんて、あなたたち有名人になったわね。嬉しくないぼう。あと夜遅く、隣町新聞の記者が取材に来てたんだ。まだこっちは状況を知らず、宣伝してくれるのかと思ったら、思ったら今回は場所代を払えるのかと聞かれてがっかり。最悪オブザイヤー。まあうちのサーカス団は機材が少ないし古いし、金が足りないのは間違いないけどね。話を聞いて心配になった僕はお金を貯めることにした。ねえ、夏休みになるべくお金を使わずに遊ぶ方法って何があるだろう。こうして僕はトコトコくんから釣り竿をもらった。今朝は早く起きたんだろう。ラジオ体操に間に合うぞ。隣の神社に向かってレッツゴー。俺も遅れないようにしなくちゃ。行っておいで、ラジオ体操。